は川崎陸路にご来店くださいまして誠にありがとうございます。お客様にご案内申し上げます。このエレベーターは大変混雑いたします。比較的空いておりますヨドバシカメラ側および丸い側エレベーターもご利用くださいますようお願いいたします。奥に行って奥見えるよ。奥見える。奥見る？いいよ。ここ見えないんだ。なんでそこにトゲトゲがあるの？鳥仕事までお家なんですね。ここからジャンプしたらマジで。すみません、ありがとうございます。マジ何回だっけ？覚えてないよ。6回か。すごいね。初めて来た。なんだっけ、もう一個ないと手相あっちが有名なの。あれ一緒なんだ。そうなの？急なんですよ。今ひなちゃん？今は見たの？いける？ごめんなさい。なお